今回は Amazon で2700円で購入したチタンのボールペンを紹介します。届いた時はこのカンカンに入ってきました。このカンカンはちなみにアルトイズ缶とほとんど同じサイズです。商品名がこのティマルチ。開けるとこんな感じです。1本芯がセットされていて、あと2本回芯とチタン製の二重管がついてきます。でこれで1セットで送られてきました。二重管が通せるように上に大きな穴がついているので、さっきのようにナイトアイズの小さい S バイナー S ビナーにつけてます。でこれでいつも使ってるライトインザレインのノートにつけて1セットで持っていってます。Amazon の詳細がこんな感じです。本体だけの重さを測ってみると 13.3g。 中指よりも少し大きいぐらい、4インチぐらいかな全長。フィッシャーのスペースペンと比べても小さいです。スペースペンと比べるとこういうサイズさ。とても小さなボールペンです。素材はチタン製で光沢精度も綺麗です。ボトルアクション式を採用してます。今まで使っていたボーカーがこっちに芯を出すのに比べて、これ反対になってるのが自分としてはちょっと嫌な感じ。 Amazon で回芯は売っているんですが、この芯がなくなったらどうしようっていう問題もあります。スペースペンとはまた違う大きさ。仕上げもとても綺麗。ボトルアクション式なので知らないうちに芯が出ていたなんてことも少ないと思います。書き味はどちらかというとゲルっぽい感じでした。書き味は悪くないんですけど、たまに最初にうまく出ないことがあります。芯さえこれからも購入できればなかなか使えるボールペンだと思います。使ってるボールペンと比べると、こちらがフィッシャーのスペースペン、ボーカープラス、そしてペーニャ。本日は Amazon で2700円ほどで購入できるチタン製のボールペンを紹介しました。とても小さいボールペンです。